QR ネクスト鬼瓦のこんな感じ。皆さんどうもです。 QR ネクスト鬼瓦のこんな感じ、パーソナリティ鬼瓦のよく外に出る方竹内スタジオです。鬼瓦の外に出ない方斉藤信也です。はい、 QR ネクストは文字通り喋りたくて仕方のないパーソナリティが文化放送の次世代を担うべく、まずはやってみてしまおうという非常にざっくばらんな企画でございます。第3弾は我々鬼瓦が担当させていただいております。よろしくお願いします。イエイ。ということで、もう5回目、あっという間最終回でございます。今回で早かったね。早かったね、一瞬だね。毎週毎週ここ文化放送に来て収録をさせていただいたんですけども、今回は最終回ということで。寂しいな。寂しいですね、ちょっとね、いろいろ、まあ、あの経験させてもらって、主に虫ですけども、まあはいね、ということでね、今日はなんと大きな花火大会が開催されているということで、夏の恋皆さんいかがでしょうかということでね。どこで開催されてるの？隅田川ってどこにあるの？隅田区かな。ちょっと俺も行ったことないけど、ああ聞いたことあるけどな。聞いたことありますけどね、まあ、ちょっと花火大会っていうとね、まあ、地元だとも岡崎の花火大会とかねありますけど、国道1号線沿いのコンビニでバイトしてた時、もうひどかったのよ。いや、めちゃめちゃ混むからね。飲み物がもうバカすか売れて、俺あのウォークインってあの冷蔵庫の補充やってたの、入れても入れても間に合わないから。めちゃくちゃ人来るからね。ダンボールも何ケースもケースごと冷やしたので、バカスカ補充した覚えがありますね。その花火大会によってすごい影響があったと。お疲れ様でした。まあそこに関してはそうなんですけど、まあそういうことで夏の恋ということでね、まあまあまあさせていただければと、はい、まあ、夏の恋というかね、まあ僕はあの昨日までちょっとフジロックに一日行ってまして、あのもうほんと寒暖差がすごいわけですよ。もう昼暑くて、で夜はめちゃくちゃ雨が寒くて、若干喉が痛いです、ね、あそっかまあまあでも、まあお酒いっぱい飲んでね楽しみましたけども、はい、まあ、ちょっとねやっぱり僕はね生粋の J ポッパーだなっていうのがやっぱフジロック行くと分かるんですけど、LINE くれたもんね、ダメだ理解できねえ俺もう家で声出して笑っちゃってもうねちょっとねトム・ヨークさんをですね初めてさん付けする見させていただきました。まあ、僕正直ねレディオヘッド、まあ、あのクリープぐらいしか聞いたことないんですけどまあまあそんなもんでしょ。そうそうそう、でちょっと流れでみんなが行くっつって、でちょっと見させてもらったんですけど、まあ、ソロで来てて、でなんか最初なんかねなんていうのかもうずっとこう永遠ループみたいな感じ でちょっとなんかあのボソボソ歌ちょっと 歌っててそのメロディーまあ、気ぃ使わなくていいよみたいな、もうお前の言葉で言ってくれ。あのね、やっぱね構成がよくわからない。構成がわからない。そうずっとあのこうループしていて、なんかうーんちょっとあのこれみんな本当に楽しいのかなっていうちょっと思うところもありつつ、構成がわからない。そうそう、これは楽しいのか。そうだけどね、あの途中でピアノの弾き語りみたいなやってて、それなんかすっごいいい曲で、それかっこよかったんだけど、いやちょっとね、やっぱ僕は本当やっぱ A メロ B メロ、サビで泣ける C メロ、落ちサビ、大サビ、これですこれが聞きたいです。まあトム・ヨークはやんねえだろうな、まあまあかっこよかったんですけどね、まあいろいろあのいろんなアーティスト見てあの勉強になりました、なった、はい、というわけで今日はなんとこの後、虫パーティーがそうだね繰り広げられる。昨日の夜ちょっとドキドキしてました、ね、どんな虫が来るのか、やっとウェットなやつが来るのかなとか、ただいまここになんと、虫以外に今日ご飯も用意されてますので、このご飯に合う虫をね、まあ、ちょっと今日選べたらなと選ぼう思っております。決めよう、はい、というわけで、この後もっともっとお話ししていきますが、オープニングはこのあたりで、まずは我々鬼ヶ原のこの曲を聴いて番組をスタートさせていきましょう。それと曲紹介お願いします。はい、では聴いてください。鬼ヶ原で君とスライダー。
な感じ。はい、お送りしております QR ネクスト鬼ヶ原のこんな感じ。さあコーナーに参りましょうか。斉藤さん、タイトルコールお願いします。今週の虫。はい、人生100年時代、一方で老後の蓄えが、2000万円必要と言われるこの時代、新たな食文化を作ることが必要だと考えております、はい、というわけでこのコーナーでは虫を食べるのに特に抵抗がない斉藤に昆虫を食べてもらい、実際に美味しいかどうかジャッジしてもらいます。非常にアカデミックなコーナーでございます、ということでね、今回最終回なので、まあいろいろ虫があるんですけども、あとメールもねたくさんちょっといただいておりますので、ちょっといつ紹介したいと思います、シニオンさんでございます。斉藤さん、斉藤さん、こんばんは。ラジオ楽しく聞かせていただいております。今週の虫コーナー、今回前回の時かな、美味しそうで何よりでした、二人ともめっちゃ食べてましたね。うまかった。はい、斉藤さんがコオロギを一気に食べてもぐもぐしながら、おいひいこれって言ってたの可愛かったです。普通にスナックか何か食べてるみたいでした。さすがです。番組を通していろいろな、虫を召し上がりましたが、一番おいしかった虫は何ですか。あと正直二度と食べたくないというのがあったら教えてください。次回は虫パーですね。ご飯に合う虫 が出てきますように楽しみにしています。お、ありがとうございます。すごい、はい、丁寧な文章で、丁寧な文章でいただきました。はい、どうですか。美味しかったのはね、やっぱコオロギのスナック美味しかったよね、前回のやつですね。でもね、あれね、奥歯が今私欠けてて、欠けたところにコオロギの頭部がずっと挟まってて、帰り道あ、コオロギの頭だなこれみたいな。それずっとベロでこう、あ、取れねえかな、取れないって、カブトムシかな。嫌だった、サソリの方がまだ良かったな。あ、そう、いや俺サソリが結構苦みがね、ちょっと後味ずっと残ってたからちょっと苦手だったけどね。まあでも出てくりゃ食べますよ。まあまあでも基本的になんか食べれないって思うね、全然。打ち上げとかであったらね、これどうぞみたいなね、いただきます。しかもね、結構値段もねするということで、本当に毎回用意していただいて本当にねありがとうございます。はい、というわけでじゃあ今回はたくさん虫が用意されているので、ちょっと順に紹介していきたいと思います。まずは前菜と前菜って何前菜というコースなんだね、はい、前菜といたしましてですね、コオロギ、オケラ、バッタ。オケラだってですね、そうですね、友達ですよ、だってってことですよね。今回非常に量が、たくさんありますね、はい、アクセントとしていろんなワームも入っております。これ、余ったら持って帰りたいね。もったいないよね。いや、もう確かにもったいないですよ、いや、すごい、わお、こんな感じでね。まあミックスナッツ的なね、すごいですね、これ、続きまして、はい、クイーンオブ昆虫食の呼び声が高いカイコの幼虫、通称シルクワーム。クイーンなんですね、はい、シルクワーム。こちら乾燥したものと、あとサナギの佃煮をご用意しました。カイコは、ね、古くから養蚕業で日本人には非常に親しみのある虫ですが、食べても美味しいということで非常に人気が高い昆虫でございます。あれだもんな、あの糸取っちゃったらもうお役ごめんなっちゃうから。そうそう、わお、わお、縦の糸はあなた。みゆきな、あ、これが、これ佃、佃煮ですね。あ、これも、あ、でもね、あれあのさ、あれカブトムシとかさ、サソリの時 の、あの塩昆布感、あるぜ、あるね、ちょっと匂いしてますねこれね。なんで塩昆布なんだあとですね、はい、次が最後なんですけど、カイコがクイーンならこいつはさながらキング。お、大変お待たせいたしました、タランチュラでございます。ヒエー、怖え、パッケージも怖え、手震えてんだけど、パッケージも怖えよ。俺ちょっとでかいクモは眠いなんだ結構。このタランチュラがですね、高級食材として非常に高値で取引されておりまして、非常に美味しいとされています。見た目が強烈ですが、この1匹でなんと4,000円。この番組おかしいですよ、4000円出して。海鮮丼食えるな。確かに俺らが食ったウニイクラ丼より高いぐらいだね。はぁ、怖い。あ、もうジャ、怖い怖い怖い、もうジャケも開けられないって感じ。ちょっと怖いわ、ちょっとね、おぞましいですよ。あら、あ、怖え、すごいっすね、怖え。これもまたあれか、素材の味生かしてるやつだな。生かしてるな、それ。これさ、毛生えてんだけど大丈夫。まあでも一応毛が美味しい。本当ですか、本当に言ってます。はい、ということでですね、今回はパーティーということで、白米も用意されておりますが、今回調味料も
各種ありますので、うん、じゃあまあもりもり食べていきましょうか。じゃあまずは、一番最初に紹介した前菜か、前菜ですね。あ、ソートパックね。コオロギ、オケラ、バッタの詰め合わせ、まず、うん、じゃあ行ってみましょうか。あとね、でもジャケ見たら、あの、うん、幼虫系もあったぜ。そうそうそう、あとサナギもあるし、アクセントとして入ってます、ワームが。それでは斉藤さん、実食お願いします。私なんですね、はい、やっぱりね、うん、ちょっと個人的に興味があるのはね、オケラ、オケラさん、オケラ行ってみましょう。じゃあ行ってみましょう。はい、これまた斉藤は本当にいい音を出して食うよね。サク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 。豆、あ、そう、豆美味しい。うん、美味しいよ。あ、本当。豆、あの節分の時の豆あんじゃん、うん、それ。じゃあちょっと味ない感じだ。オケラはね、もうパーフェクトに豆、うんうん、パーフェクト豆。これなんだろう、これコオロギかな。オケライコール豆。コオロギ食べてます。コオロギ行きました。うん、どう、豆。続けて、うん、オケラコオロギイコール豆、大豆だね。大豆感があるってことか。で、うん、バッタいきます。バッタいきましょう。味わっております、今斉藤が。バッタになるとね、うん、若干エビ味がある。でもね、豆。基本豆なの。基本豆。じゃ、このなんか幼虫のなんか平べったくなったやつ、はい、幼虫なんかね、乾燥してうまそうだけどね。どうでしょう。あ、幼虫うまい。うまいでしょ、多分ね。幼虫はね、多分ね、なんかおいしい気がするんだよ、俺も。カシューナッツみたい。ほんと、マジうまいっすこれ。ちょっとじゃあ俺も幼虫いってみますね、うん。いや、これうまいよ、幼虫普通に。あ、ナッツ感はあるね。ね、あとこのサナギだな、うん、これ何のサナギだろう。一応白飯も今一緒に。うん、あ、サナギもね、これ美味しい。確かにカシューナッツ感あるね。あるよね、なんか幼虫、うん、ちょっと贅沢な豆みたいな、うんうんうん、あ、これ美味しいじゃない。幼虫は美味しいですね、うん、オケラは、オケラ食べなさいよ、あんた。ただね、米に合うもんではないよね。うん、うん、ちょっとまずちょっと味変してみるか。何をかつけたら美味しいの。あ、マヨネーズ。マヨネーズなんてさ、マヨネーズ、マヨネーズになっちゃうか。マヨネーズ手軽じゃん、うん。ちょっと俺、味付けしたオケラ食わして。じゃあ早くも逃げたな、うん、まあいいや、疲れてんだろ、フジロックで。ん、フジロック疲れで。フジロック帰りで虫食ったやつ多分俺だけだと思うよ。フジロックの会場なんかいっぱいいただろう、多分。いっぱいいただろうね、多分ね、うん、暗くて見えなかったけどなあ。うん、これ斉藤慎也プロデュースのこの醤油、醤油とマヨネーズなんてね、もうそれだけでご飯食えるからね、うん、ちょっとじゃあ俺それでオケラクを。うん、それも圧倒的なマヨネーズ、うん、醤油の勝利ですね。醤油マヨネーズの味しかしないね、うん、最高ですね。醤油マヨネーズでご飯に合うな、うん、本当に美味しい醤油マヨネーズ。あ、次がこれカイコですね、うん、さあこれまずカイコを食べております。うん、豆。マジでなんすね、豆。うん、でも本当に豆なんですよ。ルックスこそね、うん、虫ですけどね、豆ですね、これ。ちっちゃいからね。でこれサナギだから、うん、もうルックスも豆なのよ。確かに。あ、でもね、これは本当に苦手な人マジで無理だよね、この見た目がね、うん、見た目は結構パンチあるけど、うん、味は豆。これ俺もいっか。うん、あ、でもこれはでもな、本当に映画とか見るときにいいよね、多分、うん、ポリポリ。映画館で、うん、なんかでもやっぱね、もっと甘みがあったな、あの豆には。違う違う、あの蜂の幼虫は、それだって蜂の子は蜂蜜食べてますから。そっか、そうだよね、うん、食ってるもんによるか、うん、こういう幼虫はなんか甘みはないな。そうだね、うん、なんか不思議なビターさがあるよね。そうそう、苦味がある。うーん、ただね、ご飯に圧倒的に合わないですね。次ですよ。
行きましょうか。じゃあクイーンオブコント曲、佃煮食ってなかったね、うん、佃煮は多分これもう絶対あるよね。佃煮行っております。歯ごたえも思ったほど悪くないな。どう、ちょっと待ってね、うん、はっきり言うわ、うん、美味しくない。佃煮美味しくないの？なんかね意外悪いとこ引き出してる。佃煮にすることによって蚕、うん、の悪いところが出てきちゃってる、ね、竹内選手食べてみれば分かりますよ、はい、じゃあ僕も一個いただきます、ね、なんか変な味しね。うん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 、なんかあれだよな。ただやっぱ佃煮の味はするよね。佃煮の味するんだけど、うんうん、若干佃煮の味薄くないか。あーでもうーん、バッタの時、イナゴか、イナゴの時はさ、イナゴはほんとうまかったね。がっつり煮込んであって味濃くて美味しかったじゃん、うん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 、これなんかね薄味なんだよ。これ素材の味生かそうとしてんだよ。なんかさ畳みたいな風味しようね。あ、なあ分かる分かる分かる、ね、草系のなんか、うん、うん、あでもまあ俺はね、うん、意外と まずくはないな。そのこれサソリとか俺の好みでないな、口に合わないな。あーでもうん、おばあちゃんちっぽい、なんかだから畳感とこの鼻から抜けてく、うーん、ノスタルジーに浸りたい人はいいかもしれないですね。なんか懐かしい感じ、懐かしい感じがするんだね、うんうん、ほんと おばあちゃんの家っていうのはね、言えてみようんですね、うん、これ。それでは、うん、最後でございます。タランチュラでございます。僕も結構好きだからな。いやー俺本当に見た目これすごいよ。でも4000だからね。それで緊張しちゃおう。高えって言うんだ。そうです、巷じゃもうね、いきなりステーキとかでもガンガン食えますよ。もう4000あったらもうね、いきなりステーキお腹いっぱい食えるよ、うん、これ絶対腹膨れねえぜ。じゃあラスボス、はい、ラスボスでございます。タランチュラいってみます。はい、でもサクサクいってるよね。カリカリじゃないの。あ、なんか旨味が出てきた。旨味が発見されて。いやでもやっぱあれよ、うん、甲殻類とか、うん、カニとかの兄弟みたいな。はいはいはい。これね、今あの足の多分先っちょの細いとこ食べたんですよ、うん、ちょっと太いところに行くとね、うん、なんか味が出てきた、旨味が。でもやっぱつながってるね、ちょっとね、そういうエビだったりとかね、かカニとかっていうのとね。あ、これうめえかも。マジで最後にして。いや、ほんとほんとほんと、そんなことある。ちょっと竹内メンバー食ってみる。いやちょっと待って待って、足だから。あ、足ね。ちょ一本に経由する、経由する、ちょっと経由して一回皿を経由する、ちょっと一回経由して。うわーわお。いやでもこれね、なんかうめえ、謎の出汁みたいのある。ちょっとじゃあいただきます。タランチュラの足、うん、でよく噛んでみ。うん、あ、なんか旨味出てくるでしょ、カニみたいな。うん、なんかカニ味噌みたいな、ちょっとマジです、マジです。うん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 、わかるわかる。食べてみてください。ここでよく噛んでみてください。なんかね、うん、出てくるんですよ、旨味が。出てきた出てきた。めちゃめちゃうまいじゃん、うん、めちゃめちゃうまいっすね。うまいですよね。食べます。お、ついにディレクターはない。ディレクターちょっと足ちょっと食べてみてください。でよく噛んでみてください、うん、なんか旨味出てきますわ。エビだ、エビ。あ、そうですね、エビとかの、エビカニ、うん、エビかなやっぱ、うん、あ、うまいっすね、うん、結構食えますよね。うまい、出てくる出てくる。ただこれ問題は胴体ですよ。ボディですね。ね、でかいな胴体。いきます。はい、これあれよ、うん、あの梅干しの種さ、うん、割ると中に入ってんじゃん、うん、天神様って言うんだっけ、うん、あの白いやつね。それそれな。それと全く同じ味する。え、酸っぱい、酸っぱい、ちょっと酸味あんの、なんか。いや酸味はないんだけど、うん、中に入ってるものの味がする、うん、もろあれの味がする、うん、そのもの。なんで顔そんなことある。ほら、あ、目があって。いやちょっとやっぱすげえな。でもそれは本当に斉藤さん最後なんで、もうちょっとまあな、人思いに。そうだよな、うん、お願いします。かっこいいな。タランチュラ自体見たの初めてかもしれない。確かに生で見ることもなかなかないからね。じゃあいただきます。はい、お願いします。
いい音、いい音がしております。うん、うん、これね、うん、一番うまい。あ、ほんと、うん、頭もうまい、うん、あのサソリみたいな変な苦味もないし、うん、カブトムシみたいに臭くもないし、うん、本当にあの甲殻類の感じよ、うん、だからエビカニの、うん、いやでも本当実際ね足だけしか食ってないけど、うん、その感じはめちゃくちゃあったね。普通に美味しかった。ボディがなんか面白かった。なんで天神様だったのか分かんないけどなんでそこだけ、確かに、うん、なんでそこだけいきなり梅の、うん、中のやつ出てきたか、そこだけね、うん、マジで海鮮感がなくて他結構ね海の感じあるんだよね、うん、確かにね美味しかった。でこれ多分ね塩振ってあるからなんでしょうけど、うん、うまいね、うんうん、さすがでもやっぱね4000円するだけあって、うん、ちゃんとうまみがあったね、うん、確かにね、うん、4000円か、うん、エビ買えますか。エビ買えますね、うん、めっちゃいいエビ買えますよね、うんうん、めちゃくちゃ回転寿司エビ食える、うん、いやでもね美味しかった。びっくりした。タランチュラって美味しいな、うん、美味しい美味しい、うん、ただ今回ですよ、白米を用意してもらって、はっきり白米に合う、はっきり言う、うん、合わねえよ虫は米に合わねえ。合わねえ、うんうん、俺ねパンとかの方が合うと思う。パン、うん、あ豆系だし ね、 なんかソース、卵サンドのあの卵のやつとか、うん、ああいうのにアクセントで入ってたらすごい美味しいと思う。ちょっとカリッと食感とかね、そう、うん、おつまみなんだもの、うん、これそうだね、まあ、多分あすごい。でもカブトムシとかの時みたいに嫌な後味がないな。タランチュラ、さすがタランチュラだな、うん、さすがです、うん、キングですから。そう、うん、虫は米に合わない、タランチュラはうまい、うん、もうそれが分かっただけで今回ね、うん、よかったです本当に、うん、でもありがとうございました。白飯食えませんでした、うん、ごめんなさい。ありがとうございます。ありがとうございます。いや本当にねいろいろ今まで用意していただいてね、うん、結構ね虫が高いっていうのも分かったし、うんうん、なかなかね手に入れるの難しいってことで、ね、でもねこれ、うん、アカデミックなやつだから、うん、最後にそういうアカデミックなことを言おうと思うけど、うん、これ養殖のそのなんていうのかなプラントみたいなのができて、うん、あの安値で買えるようになって、うん、その供給が行き届けば、うん、全然この食料としては足ると思います、ね、いやもちろんもうね、うん、全然食えるんで。抵抗がある人はこの粉みじんにしてそ、ね、その実際あるんだよな、ね、その、うん、クッキーに混ぜたりとか、ね、そういう食べ方もあると思うし、うん、でこうこれから人口が爆発してどんどん人類が増えていくわけですから、うん、そこに向けて食 料、ね、うん、食料なんていうところではこのタンパク質としてのこの可能性は大いにあると思うんです ね、 そ、 うね、うん、そしてもう俺らはその虫が食えるっていうのはこのラジオで証明されたから、証明されたから勝ち組ですよね。いや本当だよ俺らは生き残れるっていうね、本当、うん、ジャパニーズ、いやこの地球のフューチャー、うん、未来をこう鬼瓦も鬼瓦が担っていく音楽とこの虫を食うことで担っていくっていうそうだね、虫の仕事がね、うん、これから舞い込んでくるかもしれないですからね、うん、本当にいや貴重な経験本当にありがとうございました。ありがとうございました。はい、というわけで以上今週の虫でした。いや、QR ネクスト鬼瓦のこんな感じ。はい、お送りしてきました QR ネクスト鬼瓦のこんな感じ、あっという間にお別れの時間でございます。いやー本当に最後にふさわしいね、ああの昆虫パーティーでしたね。終わっちゃうよ終わっちゃうよ。ということでね、あの最後ちょっとメッセージいただいてるんですけども、湯布院さんから、はい、鬼瓦さん、お疲れ様でした。とても楽しいラジオでした。質問にも答えていただき嬉しかったです、うん、お礼にイラストを描いたのでよかったら見てください。鬼瓦の作る音楽が大好きです、これからも応援してます。ありがとうございます。ありがとう。ということでイラストがね2枚来てるわけなんですけど、うん、非常にね可愛、ね、いタッチでメルヘンな、ね、色合いも鮮やかでいいですね。とても素晴らしいですね。これ本当なんか絵本のね、絵本っぽい。これあの私斎藤が本を読んでて、うん、竹内美香のそっとしといてねみたいな、うん、そうだね、うん、なんかふわっとした、ね、ウインクして、うん、このそっとしといてねみたいな。でもう一枚来てるのが、うん、僕たちは虫を食べてる絵なんですけども、非常にキャッチーに描かれてました。いや、よかったですね、うん、もうこんな現場こんな感じですからね、うん、本当にね、うん、微笑ましい感じですね本当に。俺がカブトムシをニコニコしながら食べてて、うん、そうそうあの竹内メンバーがやってんなこいつみたいな目で見てるっていうね
これあの後ほどこ番組ツイッターですかね、ツイッターの方にこのせっかくイラスト描いていただいて非常に可愛いんでいいですよ、壁紙とかにぴったりです、うん、ぜひちょっとありがとうございます、紹介ツイッターをするので、はい、皆さんもぜひ見てみてください、はい、よろしくお願いします。というわけでですね、はい、まあっという間に、前5回が終了しましたが、皆さんはいかがでしたでしょうか、うん、いやどうだったんだろうね。いやまあ楽しんでね聞いてくれたらよかったですけど、まあここからあの、うん、YouTube もすげえ再生してもらって、そうだね、回転数バカすか上げてもらって、うん、ずっと聞けるのがいいよね、 YouTube だからね、俺らに、うん、あのまたラジオの仕事をくれと、うん、今の再生回数だととてもじゃないけど、もう一回呼んでもらえる感じじゃない、そうだちょっと難しいかもね、うん、ちょっと皆さんちょっと協力お願いします、うんうね、はい、というわけで次回の、8月6日のアップロードからは QR ネクストカホパイこと渋谷かほさんが担当されるということなので、こちらもよろしくお願いします。渋谷さんへの質問やってほしいことは next@joqr.net までお願いします。いはい、というわけであっという間ですが、いや、お別れの時間でございます。これすごいね、やっぱ今日さ、はい、虫の量が多いからさ、うん、もう虫の匂いがすごいわあの塩昆布の追いにしてるね、うん、完全にその匂いに包まれてお別れということ、はい、お別れでございます。皆さん本当にお付き合いありがとうございました。ありがとうございました。はい、というわけでお相手は鬼瓦竹内佐京と斉藤慎也でした。お疲れ様でした。お疲れです。